イブン・シハーブン・アッターが彼を喜ばれますようにからの伝承です。ある日、ウマル・ブン・アブドゥル・アズィーズが礼拝を本来の時間より遅らせて捧げようとしていました。そこへウルワ・ブン・アッツバイルが入り、ウマルに次のように告げました。かつてムギーラ・ブン・シューバがイラクにいた時、ある日礼拝を遅らせたことがありました。すると、アブー・マスウード・アル・アンサーリーが彼の元を訪れ、こう言いました。ムギーラよ、これは一体どうしたことか。ジブリール、天使ガブリエルが降りてきて礼拝を捧げ、アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれも、彼に従って礼拝を捧げたことを知らないのか。ジブリールが礼拝し、アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれも礼拝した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 。そして、ジブリールは言いました。私はこのように、礼拝の時間を教えるよう命じられたのです。ウマルはウルワに言いました。自分の話していることをよく考えなさい。ジブリールこそが、アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれのために礼拝の時間を定められたというのか。ウルワは答えました。その通りです。バシール・ブン・アビー・マスウードも、その父、アブー・マスウードからそのように伝えています。ウルワはさらに続けました。また、アイシャも私にこう話してくれました。アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれは、日が、西に傾いて彼女の部屋に差し込んでいる。影が壁に登る前の、早い時間にあする、午後の礼拝を捧げておられました。サヒーフ・アルブハーリー第521番、522番。ハディースの解説、礼拝の時間を守ることの重要性と天使ジブリールの導き。預言者ムハンマド、彼に平安あれはどのようにして礼拝の時間を知ったのですか。礼拝をその時間の始まりに捧げること、そして迅速に行うことは、アッターに近づくための最も優れた善行の一つです。預言者ムハンマド、彼にアッターの平安と祝福あれは、自らの言葉と行動によって礼拝の時間を明確に示されました。預言者の亡き後も、サハーバ仲間の志士たちは礼拝を帝国に捧げることを重んじ、互いにそれを進め合いました。このハディースでは、ウルワ・ブン・アッツバイルが、当時のマディーナ総督であったウマル・ブン・アブドゥル・アズイーズ、後に正統カリフとなる人物があする、午後の礼拝を遅らせたのを見て、彼に助言をした場面が描かれています。ウルワは、かつてイラクでムギーラ・ブン・シューバが礼拝を遅らせた際、アブー・マスウード・アル・アンサーリー、アッターが彼を喜ばれますようにがそれを厳しく正した話を引用しました。アブー・マスウードは、天使ジブリールが降りてきて礼拝を行い、預言者、彼にアッターの平安と祝福あれがそれに続いて5回の礼拝の時間を学ばれたことを知らないのか、と説きました。ジブリールは礼拝の開始時間と終了時間を預言者に教え、最後に、私はこのように、礼拝の時間を定めるよう命じられたのです、と伝えました。ウマル・ブン・アブドゥル・アズイーズはこの話を聞いて驚き、自分が話していることをよく確認しなさい。本当にジブリールが時間を定めたのか、と問い直しました。彼はこの知識をそれまで知らなかったのです。ウルワは、この伝承が確かな系統、イースナードに基づいていることを示して納得させました。さらに確信を深めるため、ウルワは信徒の母アイシャ、アッターが彼女を喜ばれますようにからの伝承も付け加えました。彼女によれば、預言者、彼にアッターの平安と祝福あれは太陽の光がまだ彼女の部屋の中に差し込み、影が壁を登る前の早い時間にアスル礼拝を捧げておられました。これは、預言者が常に礼拝を、時間の始まり、最初期に捧げていたことを意味します。ハディースから得られる益と教訓。時間の原種、礼拝、特にアスル礼拝を時間の始まりに捧げることの推奨。礼拝を遅らせすぎると、礼拝が忌避される時間帯、太陽が沈みかける時間に入ってしまう恐れがあります。指導者への助言、学識者が統治者や指導者に対し、宗教的な誤りがあれば礼拝の念をもって誠実に助言することの正当性、情報の正確性の確認、知識やハディースを伝える際、その内容が正確であるか、伝承の出所が確かであるかを確認することの重要性、アスル礼拝の重要性、アスル礼拝は、中間の礼拝とも呼ばれ、特にその時間を守ることが強調されています。